およし。よし。こっちがゆるいよ。こっちかな。食料がね。危ない。危ない危ない危ねえ。お、滑るね。よいしょ。よし。これは川の名残かな。よいしょ。よし。おお、よいしょ。すごい。これは川だな。あ、川だ。このまま下っていけば。よし。すごい。お、なんか川っぽいぞ。あ、川の音がするね。あ、すごい。おお、着いた。着いた着いた。魚いるかな。おお、すげえ、超綺麗。魚いそうだけど。よっしゃー。よっしゃ、大きい。よいしょ、川もつ。よし。よいしょ。大きい。大きい。川水かな。めちゃくちゃ綺麗だね、水が。これは綺麗。すごい階段。そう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 。深そうだな。
あれ、岩谷忘れた。まあいいか。よし。冬キャンプだよね。よし。よし。ちょっとやばいかな。よっしゃー。雨降りそうだね。よいしょ。すげえ曲がっちゃってんだこれ。オッケー。よいしょ。火をつけないと。よし。じゃあ。お、ミミズがいる。ふわふわのここら辺だな。ファイヤースターターも持ってきてた気がする。よし。よいしょ。よいしょ。よし。何いるかな。焼けたかな。どうだ。お、焼けてる。いただきます。うん。よいしょ。なんかいただきます。ああ。ちょっと味噌汁飲んで寝よう。うまい。あー、ごちそうさまでした。よいしょ。うはったかい。あったかいね。
けるかな。片付けようか。よし。さあ。すごいね。よいしょ。もう消えてる。消えてる。煙てる。よいしょ。よいしょ。お邪魔しました。ロープが必要だな。おお、すごいね。これはどっちに行こう。わあ、すごい。これはちょっといけた。滑りそう。知って。よいしょ。ちょっと、リュックを置くか。よいしょ。わあ、滝。これか。ちょっと紅葉してるんだね。まだあるね。もうちょっと進もうか。よし。まだありそうだけど。湧き水。よいしょ。川がなくなってるけど。どこまで続くんだろうね。いけるかな。
すごい細くなってきた川が。はあ、お行き止まりかな。行き止まりっぽいけど、あ、ここだね。いけるか。折れそうだな。よし。あ、ない。完全行き止まりだ。はあ、今んとこだね。川の源。ここだ。うわー、すごい。拝んじゃおう。はあ、ここだな。すごい。これかな。水、コップ持ってくれよかったな。